通ずる派。あ、いた。どうした、縁側。で一人で。グレンさん。すがすがしい気分だと思って、純粋に楽しんで、空手ができたなって。まあ、グレンさんには全然及ばなかったんですけどね。次の大会で私は事実上引退。だけど、最後の晴れ舞台。あそこでアピールできたら、もっと上のところに行ける。続けられるなら、ずっと続けたいと。はい。そうだ、一つお願いしたいことが。なんだ。手を、ここに出してほしいんです。こう。はい。失礼します。気のせいじゃなかった。確かめたいことでも。はい。グレンさん、もし、優勝できたら。いや、いいです。すみません、変なことしちゃって。私、帰ります。また明日。よければお手合わせ願いたいです。それじゃ。君は今、何を確かめたんだ？おっかたずけー、あ、おっかたずけー。平和な日々にいざ乾杯。あ、かたしてるのか。はい、また新しいのにしときます。サンキュー。かしら。かしら。カス、大声出してどうした？あ、親父、かしらがなんかちょっといつもと違うと感じた。だけっす。いつもとちゃう？疲れたか。戻った。うん。グレンさんほんと強かった。てか普通に空手できてるのが不思議だった。組長のライカさんが武芸百般でいろいろ教えるんだって。そうなんだ。極道なら強くいないといけないのかな。いつ命を落とすかわからないっていうからね。いつ死ぬか。わからない、か。嫌だな。それ、返せないかもしれないくらいの運ができちゃったらそれはね。それもそうだけど。いつ死んじゃうかわからないなら、行った方がいいのかな。でも、絶対拒絶されると思うし、言わない方がいいのか。でもこれが気のせいだったら意味ないし、迷惑だし。ダメだよね。あ、普通にキッチンある。何か作ろうか。うん、お願いしたいな。こんにちは。わ、いらっしゃい。あれ、そういやかしらまだ来てないな。グレンさん。うん、そう。な、顔赤いけどどうかした。あ、赤いですか。うん。うん。昨日のかしらといい、君といい、どうしたの？二人とも様子が変わってからに。昨日の、グレンさん。うん。昨日君を探してかしらがそっちに行ったのかな。で、君が帰って、ほんでかしらがこっちに来た時に様子おかしくてさ。若干顔赤かったなーって。余計なこと言わんでいいわ、カズコラ。あ、グレンさん。あ、カシラー。親父心配してましたよ。疲れでも出たんじゃないかって。別にそんなんじゃないぞ。鈴葉ちゃん、続きやるか。あ、はい。ならちょっと物置いてくるから待っててな。お待ちしてます。雰囲気戻った。どうなってん？と、柔軟しないと。お、そうか。あ、お願いします。よっしゃ、ぐいっといっちゃうぞ。ゆっくりお願いしますね。およ、結構柔らかいのね。体硬いと怪我しやすいので普段から柔軟やってるんですよ。へぇ。じゃあ俺が怪我しやすいのは体が硬いからかな。押してみましょうか。お願いしようかな。おいしょ。あたたたたた。ちょ、待って、力強くない？痛くない？痛いよ、痛い、あら、痛い、タンマ、タイム。ギブアップ早くないですか？思ったより全然痛かったし、ナイフよりかはマシだけど。比較対象すごくないです。こういうことやってるから刃物でやられることあるんだよ。危ないことあるんですか？あるよ。カシラだって親父だって何度生死の境をさまよったか。グレンさんもですか？恨みを買うことも多いしね。差し支えなければですが、どんなことがあったり。そうだな、半グレ、わかりやすく言えば火遊びが過ぎたバカとか、それに逆上して怒鳴り込みに来たりな。命知らずだけど。
平和じゃないですね。カズさんじゃないですね、今押してるの。え、もう一回押すよ。ほい。あれ、気のせいだったのかな？グレンさんかと思ったんですが。え、頭ならまだ来てないけど、もう一回押すよ。ん。絶対この手、カズさんじゃないですよね。え、俺だけど。絶対違う、この手グレンさんだ。本日はお日柄もよく。はい。なんでかしらってわかったの？恥ずかしいので今は言いません。さてと私が満足するまで付き合ってもらいます。グレンさんを覚悟。なんでバレたかな？手の大きさ、でも数と変わらんし。力加減。全然違います。何をしとるんかと思ったら、しょうもないことしよる上に高校生に見抜かれるとは、まだまだやな。親父。なんでバレたんでしょ？動きに全然気づいた様子なかったのに。手の温度とかやないか。そんなわかるもんかな。もしかして。それからしばらく経ち、大会の日。かなりグレンいわく調子はいいらしい。大会当日、陸道組総出というわけにはいかないため代表者として、わしはグレンに頼んで見届けてもらうことにした。姉さんどうして？そりゃあんな可愛くていい子の晴れ舞台だもん。休みだったし。連子がついていったそうだ。弟子の晴れ舞台はどうよグレンくん。弟子ってなんすか弟子って。別にそんなんじゃないっす。ふん。まあでも実を言うと、連子には一つ頼み事をしたんやがな。どうなるか、わからんが。お、鈴葉ちゃん来たよ。あの子でしょ、例の高校の。らしいね。テレビでは伏せられてるけど。やっぱり影ではそういうの出てくるか。でも、そういう勢いは感じられないね。確かに、あの子は強い。そして純粋に空手を愛してる。あの子なら、どこまでも行くでしょうな。優勝したら、何かしてあげるの。別に考えてはないですよ。あ、でもなんか優勝したら。って言ってたな。何か望んでるんじゃない、あの子。答えてあげたら。内容次第ってことで。決勝まで行ったけど、相手強いね。やりにくそう。苦手な前にずっといる。やりにくい。こういう時グレンさんなら、あの人なら、どうやって。鈴葉、こんなところでつまずいたら許さねえからな。黙ってたと思ったらいきなり大声出すじゃない？大丈夫なのこれ？マジな目をしちゃってまあ。やだな。私ってバカかも。呼び捨てにされただけで、こんなに気持ちが高ぶっちゃうなんて。絶対に、絶対に優勝を持って帰る。激しい戦いの結果、なんとまあ、ほんまに優勝してもうた。ほんとに優勝したね、あの子。ですね。というか叫んじゃってからに。どうしたの、書き込み以外じゃ声張らないじゃん。ついつい出ちゃったんすよ。あーって思いましたけどね、自分で。さて、師匠はこの後弟子の願いを聞くことに。おちょくりますね、今日は一段と。そういうお年頃なのよん。どういう意味っすか。優勝のこの気持ち、誰かに伝えたいとかあります、鈴葉さん。両親はもちろんなのですが、私にカツを入れてくれたあの人に、後で直接感謝を伝えます。だってよ。へぇ。陸道組の皆さんのおかげで、無事優勝することができました。感謝感激やめあられ、ハリケーンであります。ハリケーンって、事務所ぶっ飛ぶぞこれ。いやはやよかったわい。大学のスカウトマンからも声かかったんやろ。はい、いくつか名刺ももらっちゃいました。すっご、なんか変なやつとかいなかった？それにカコつけたナンパとか。困らせんなっつうの、カズはよと。やってあれだった、鈴葉ちゃんちょいと手外すわ。グレン以外1回会議や、わしん部屋に集合。あれ、俺はなしです。おう、鈴葉ちゃんも相手したね。あ、はい。会議とかあるんですね。すまんな。鈴葉ちゃん。はい。これ渡しとくね。読んでてね。
これ、まさか会議って。どうした？話し相手になってくれません。ちょうど二人しかいないですし。やっぱりあの子は。うん、もう惚れちゃってるよ。私みたいなもの好きなのかもね。本来ならこの行動もアウトやけど、未来はあの子とグレンが決めることやしな。